千葉県千葉市からやってまいりました日本語ロックンロールバンドデカダンレトリオってバンドやってます天井貴彦と申します。理屈じゃなくて直感でこれがいいんだ普通に燃えるんだ初の日でもシャンプーするのだ昔話を引きずって調子が俺をただずっとやっになるあいつの見習えとやがゆらちょっとしろ宗教が示してる君も持たない笑う姿勢も裸からねんだよ俺のずっとこうなんだ「
まして、こんばんは、千葉県千葉市からやってまいりました、デカダンベトリオテパンでやってます天森隆人と申します。昨日土浦、レオズバーで、根本さんと、それから、ルイ君と2人一緒にやって、まあ、今日もまた今日ここ水戸ナインティーストで一緒ということで、あのスプリットツアーファイナルなんですけれども、あのもう2日連続で、まあ、昨日が初対面、僕は初対面だったんだけれども、もう2日連続で会いましたし、根本さんに至ってはあのギターも、もう共有しましたから、何でしょうね、ただならぬ関係というか、あの、まあ、兄弟、もうあの竿兄弟みたいな感じなのかなって思ってます。だからもう茨城にもお兄さんができたということで、もうツアーの一番のでかい収穫だなというふうに思っています。ちょっと水飲みます。そのなんですよ、昨日ちょっとパンクが過ぎちゃってギター折れちゃってで、あの急遽根本さんから、ギターを借りてやってるという次第でございます。大人な音がしますね。スイート昨日やらなかった状態。あなたが愛し音楽もあなたが愛する物語もあなたを愛したこの日々も死ぬまで忘れはつかないよ。呪われたような暮らしは続いてく。呪いという曲聴いてください。メランコリー、6月の雨の日はふとあなたを思い出すんだ。サデンリー、終わりはやってきたから今も夢見てんだ。私幸せになれると思ってたんだ。もっと幸せになれると思ってたんだ。バカみたいでもいいからもう一度見たい。あのままあなたと夢の中、あのまま覚めない夢の中、あのままサイズの愛の中、なくした全部はそこにあって永遠になんだか欠けたままなんだな。そしたら私を忘れちゃって思い出なかったことになって、それでも私は忘れないよ。呪われたような暮らしは続いてく。帰るとこはもうないんだ。
幸せになれると思ってたんだ。もっと幸せになれると思ってたのに、知らない誰かに抱かれてるんだ。ママなんだな、あなたの幸せ願うなんて綺麗事私は言わないよ。呪詛のことが一つかけたいの、それくらいどうか許してくれ。私邪悪にこの先出会うわけないよ。
探しに生きてたいなと知るまで俺はそればかりなんだ。
を使う。